8分でわかる、三木城の戦い。3、秀吉は荒木村重と共に上月城救援に向かいます。彼らは上月城の東にある山に布陣します。布陣したのはいいものの、東に別所軍を抱えている状態で毛利軍と戦うのはリスクしかありません。秀吉と村重は数ヶ月間動くことができませんでした。上月城を救援したい秀吉は、信長のもとへ向かい指示を仰ぎます。信長は上月城救援よりも三木城攻略に専念するよう指示しました。そのため秀吉と村重は上月城を見捨てざるを得ませんでした。その後、羽柴軍に見捨てられた上月城は毛利軍に攻略され、勝久と鹿之助は壮絶な最後を遂げました。